できるようになってる。ね、取れるはず。でも先生、柔らかい。じゃあ下取ったら31。なんで遊ぶの？うちは休みじゃないの？短冊を1人3枚ずつお願いを書いて飾りました。最後に夏祭りが今度あるので、それに向けての盆踊りをみんなで一緒に踊りました。まだ年少さんらしいお家の方と離れるのも難しいと思ったので、保護者の方と一緒にできるような制作とか踊りを考えて、一緒にやるっていう楽しさを味わえるように考えました。これからも元気いっぱいにのびのびと育ってほしいなって思いました。そうですね、やっぱり家だと一人なので、他の
友達と関わり合っている様子が見れるというのはすごく貴重な時間だったなと思います。なんか人を大切にできる思いやりの気持ちを持った子に育ってほしいなというふうに思います。